今回のさなナビと女子旅は徳島県明西郡神山町にある神通の滝。今回なんとここの滝は氷瀑になりました。イエーイ。この滝の氷瀑が見たかったんです。すごく雪が降ったけど頑張って行ってきたよ。2日連続やってきた。何かと思った私。めっちゃやばかった。雪やばかったよ。ストップ強いな。強いよかった。強い。しかも見て、めっちゃ車おる。東京よ。しかも雪すごいし。今から行きたいと思います。昨日よりだいぶ寒い。多分コートは持って。今から持っていきたいと思います。今から行きます。まだ100メーターぐらいしか歩いてないけど、実際疲れた。結構雪。これ帰りやばいな。足元ふっかふ2回目。ちょっと服着すぎて。ちょっとこっちも昨日よりだいぶ雪が深い気がする。昨日よりな雪が深いわ。川もつららもすごい。もう知らん間に9時が来とった。これ昨日山ちゃんに置いた。置いとってくれた。山ちゃんに明日あげようと思って。ここに置いてくれとるだけであって。こうって取れんようになった。取れないですね。賢者の剣。昨日夕方起きました。山ちゃんのために。全然取れない。固まった。
うなここ。落ちるかもしれん。うわ、あー、どうだろう。ちょっといけそうね。今回陣痛の滝にめっちゃ寒波の時にやってみるということです。これたこれた。嬉しかった。無理かと思った。困るな。もうちょっと無理かと思った。ほんまにいけると思ったけど、ほんまこれでよかった。本当。ありがとうございます。ではこれで帰りたいと思います。帰りがやばない。これから旅に出る予定なので。そうだよ。早く行かないと。着いたい。はい。じゃあ安全に行ってきます。バイバイ。ありがとう。ありがとうございました。ありがとう。無事に来れてよかった。ありがとうございます。帰りたいと思います。あ、つくんよ途中のこんなんあったんだった。恐竜じゃん。クマさんが可愛い。やっぱりうんこがええわ。こういうの容器作りやすいな。作りやすい。量産できる。クマさん、作るように奥さんが。ね、綺麗にできた。綺麗やなんか。ピンと合ってないな。うんこどれこれか。帰ってきました。ただいま。見て、す
ごい雪だったよ。めっちゃ綺麗だったし、これはなんかで木の上の雪が飛んできようと思う。ほんま晴れてきてる。今日すごい綺麗だった。よかった。これでよかった。本当によかった。気をつけてからママ。帰り気をつけよう。では無事帰ってきました。ありがとうございます。お疲れ様。さっきここ私滑ってこけで降りたけどな。つらって帰ってきました。綺麗だな。うわ、なんか煙立っとうよ。